アルファ7-4まだかよ。はいどうもこんにちは、こんばんは、翔平です。今日はね、アルファ7-4についてちょっとお話ししていきたいと思います。アルファ7-4といえばね、今出ているアルファ7-3っていう機種がね、約3年前に発売されたんですけど、すごいもうスタンダードなミラーレスカメラっていう感じで、スタンダードっていうか、ソニーの中で、一番スタンダードというか、一番買い求めやすく、値段もね、手が出しやすい、性能も高性能なんだけど手が出しやすいミラーレス一眼としてソニーでもう唯一無二のね人気のある α7-3 っていうミラーレスカメラがあるんですけど、それのね後継機 α7-4 っていうことなんですけど、これがねまだね噂しか出てないカメラなんですよ。で噂しか出てないカメラでもう結構カメラガジェット系 YouTuber だったりガジェット好きの皆さんはね結構盛り上がってるとは思うんですよね。僕自身もねすごい楽しみにしてるんですけど、僕の YouTube でこういうリーク情報とかそういう情報発信っていうのは初めてなんですよね今回。する気もなかったんですけど、僕自身が本当アルファ7-4が楽しみすぎてちょっと話したいなと思ってね、ちょっと動画回してみました。今ちょっととりあえず現時点でのアルファ7-4の噂をねちょっとね並べてみましょうか。ここからこっちかな。でまず一つ、とりあえず発売日じゃないけど発表されるのがとりあえず10月の、中旬ぐらいなんじゃないかなっていうことですね。まず発表でそっから1ヶ月ぐらい空くのかな、発売まで。それもね結局その世界的にそのチップ不足っていうのがありまして、結構カメラ自身そのチップが不足していて生産ができない状態に陥ってるわけでございます。アルファ7-4に限らずもう ZV-10 このね ZV-10 ですら、結構延期になってやっと発売されたんですよね。遅れに遅れで他のカメラメーカーもそうですよね。結構チップ不足のため結構追いつかない。iPad とかね iPhone とかも実際そうなんですよね。いやーチップ頼むから発表だけでもいいからしてほしいですよね。とりあえずどんなものなのかっていうね、ちょっとソニーからの公式の発表がとりあえず待ち遠しいですよね。で次が今回新しい新開発のセンサーが乗るっていうことなんですけど、これも噂ですよ。噂なんですけど3300万画素の新しいイメージセンサーが搭載されるんじゃないかと言われています。3300万画素ね。よいしょ。3300万画素で、僕今この ZV-10 は、センサーサイズ自体は APS-C センサーなんですけど、画素数でいうと2410万画素だっけかな。で今撮ったら α7C がフルサイズ、この α7-4 も多分α7-4 もフルサイズなんですけど、それが新しく開発されて、で2410万画素ではなく3300万画素っていう全く新しいセンサーをソニーが開発してるんじゃないかっていうお話ですね。これはね楽しみだな。ね、写真も撮るの好きなんで、やっぱ3300万画素とかあるとちょっと助かるなっていうところはあるんですけど、動画ですよね問題は。動画3300万画素もあって、その暗所の性能どうなんだろうなっていうところがちょっと懸念してるんですよね。でなぜかというとその画素数ってその多い方が画質が良くなるわけじゃないですか。単純に言えばそうなんですけど、実際1200万画素α7S3 とか1200万画素なんですよ。40万ぐらいするカメラなんですけど、それを動画性能に特化してるから意味があって1200万画素に抑えてるわけなんですよね。で1200万画素とね2400万画素3000万画素って動画撮るにもだって画素数って多い方がいいんじゃないって思いません？普通僕も思いました。でなぜかというとその画素数要は畑の数なんですよ。いっぱい敷き詰められてるんですね。その1個の四角の中に、要はセンサーの中に2400万個の粒があるんですよね。でそこに光を受け止めてる。でそれが多くなればなるほど
きめ細かい綺麗な画像になるんですけど、敷き詰められていくわけだから光が入る隙間がちっちゃくなっていくんですよ。勝手な見解ですけどね、今なんとなくで喋ってますけど、で1200万画素だとちょっとぎゅうぎゅうになってたのがちょっと広くなるんですよね。半分以下になるわけじゃないですか。1200万2400万の半分なんで、1200万画素になるといっぱい光を取り込めやすくなって暗所性能も良くなり、暗所性能がとりあえずアップするっていうことなんですよね。で動画もその暗い中で綺麗に撮れるっていうのが α7S3 のいいところなんですよね。いやなんか大丈夫、カメラの知識そこまであるわけじゃないけど、なんとなく言えばそんな感じ、不安だから載せます。はいで次がダイナミックレンジ。ダイナミックレンジが15ストップで、まずダイナミックレンジっていうのが何なのかっていうと、写真の階調っていうものがあるんですけど、階調を表現する際に重要である最小輝度と最大輝度っていうのがあるんですけど、一番明るいところと一番暗いところの幅を示す、言葉っていうか名称っていうのがダイナミックレンジ。簡単に言えばそういうわけです。でそのダイナミックレンジが広ければ広いほど露出が明るかったり、不足していて、暗くなっちゃったとしても、その色のね階調のその情報を失わずにその映してくれるんですよね。ダイナミックレンジが狭ければ広ければ広ければいいわけなんですよ、要は。で狭くなっちゃうとやっぱその黒つぶれ、日陰だったりがもう真っ暗になって映っちゃったりとか、空はもう太陽の光とかでもう明るすぎて白飛びしちゃう、真っ白になっちゃうみたいな感じになっちゃうので、広ければ広いほどそこは綺麗に明暗さをねよく映してくれるっていう、簡単に説明しましたけど、15ストップ、ダイナミックレンジが15ストップっていうことですね今回で何よりも今回大きいのが 7K のオーバーサンプリングの動画が撮れるっていうことですよね。オーバーサンプリング、要は 7K でカメラ内で 7K で映像を撮るわけですね。それを圧縮っていうのかな、 4K にギュッて凝縮して、より 4K は 4K なんですけど 7K からの映像なんで、映像がものすごく高密度な映像になるわけですよ。要は 4K で撮ったやつを 4K で撮った動画をフル HD で書き出すイメージです。合ってると思うんだよ。それが今回 4K から 4K じゃなくて、実際 4K なんだけど 4K じゃないんですよね、今までって多分。その 4K じゃなくて、今度も本当大きい 7K からの 4K へのオーバーサンプリングができるっていうのが、結構今回ちょっと僕自身も注目している情報ですね、今回これは。ボディ内手ブレ補正が5.5 段かな、5.5 段分の手ブレ補正の補正効果が今回はついているっていうことですよね。でアクティブ手ブレ補正もつくのかな、多分ついてくれる。α7S3 に近い感じだっていう噂なんで、アクティブ手ブレ補正はつくと思います。でそれでね、ボディも α7S3 と同じボディになるんじゃないかとも言われていますね。あとそれにプラスあと S3 のそのヒートシンクも同じく搭載されるんじゃないかっていう。であとはこのカメラの横についてる外部出力の HDMI があるんですけど、これはね俺も思うんだけどフル HDMI にしてほしいですね。これちっちゃいやつなんですよ HDMI が。普通だったら多分みんなテレビとかにね、プレステとかスイッチとかで HDMI つなげると思うんですけど、あのサイズがカメラに直接させるようになってくれると安心ですよね。抜けづらいし、このちっちゃいと抜けるし折れちゃうんですよね、元から。そこはねフルになってくれるとめちゃめちゃ嬉しいですね。今外部モニターを使って撮ってるんですけど、そのつなげてる状態で外でねいろいろ動いたり撮影したりすると曲がってきちゃったり緩んじゃったりするんですよね。それがねちょっと何本も買い替えるのもあれなんで、やっぱフルとフルでつなげられるのは嬉しいかなと思います。でもちろん SD カードはデュアルスロットですね。僕ずっとデュアルスロットが欲しかったんですよね。7C、最初初めてのミラーレスデビューが僕あれは 7C なんで、全く、仕事とか全く考えてなかったんで、SD カードの入る、シングルなんですけど、全然そんなこと全く気にもしてなかったんですよね。でいざ
ね、話を聞いたり仕事としてやってみたら、せっかく撮った映像、ミュージックビデオとかも最近撮ってきたんですけど、その映像がもし消えちゃったりとかしたらもう冷や汗もんですよね。どうしよう、やばい。でも結婚式とか撮ってみなさい。もう一貫の終わりですよ。いや、そういうのを考えるとやっぱデュアルスロットでね、 SD カード2枚にバックアップとしてね、1個壊れてもいいように1個に保存してあるような、そういう、ね、バックアップがあったら安心ですよね。そこはね、大体ね 7C 以外のフルサイズは大体ついてるんで、そこはついてるのかなと思います。あと UHS-2SD カードと CF エクスプレスカード CF エクスプレスカードも対応ということですね。この SD カードはね、めちゃめちゃ高いんですよ。3万ぐらいするんですよね。128とか160ギガの容量で。でまた、その高いのにはやっぱ理由があって、めちゃめちゃ速いんですよね。その転送速度とか書き込み速度が。1回は使ってみたいかなと思いますよね。っていうところかな、今その α7-4 の情報としては。値段はやっぱ値段はおそらく30万前後だって言われてますよね。α7-3 がだいたい25万ぐらいで出たのかな、最初。それよりスペックはかなり上がってきて S3 に近寄せてくるんですよね。機能も性能も。そしてでも S3 には S3 のいいところ、動画専用機としてすごいめちゃめちゃいいカメラなんですよ、α7S3 って。でもそれと同等ぐらいにしちゃうと S3 の立ち位置ってなくなっちゃうと思うんで、そこまで値段は上げてこないんですよね。だから30いっても35いかなくて28とか30万ギリいくかなぐらいの値段設定はしてくると思うんですよね。もちろんその中身のね、そのメニュー、もちろんその話は急に戻るけど、メニューは多分その S3 とかアルファ版と同じ新しいメニューになると思います。これぐらいかな。いやにわか仕込みのね、僕がね α7-4 のね、なんかリーク情報みたいなのをねちょっと語っちゃいましたけど、楽しみのは楽しみなんですよ。欲しいもんだって。 7-4 S3 も欲しいよ。いや考えるだけでワクワクするな。いや、みんなね、カメラ好きの人たちはみんなワクワクしてると思いますよ。まだか発表はまだか。あくまでもリークなんで、情報自体はもう噂でしかないんで。10月半ばか。発売は11月12月前半。楽しみすぎるな。そうなってくると僕 α7C を手放すことになると思うのでね、それまでにねちょっと α7C でねいっぱい動画撮ってね、α7C とねお別れねする動画もねちょっと作っていきたいなと思っているので、なんつったら初めてのねフルサイズカメラデビュー、そしてフルサイズデビューの機種なんで、こちら α7C は思い入れはありますよね。手放すのも欲しいんですけどね、かかるでしょ。だからスタートリーとかね売りに出して新しい7-4、もしくは S3 かもしれないしを迎え入れてあげたいなっていう気持ちでいます今は。ZV-10 はもうほんと手軽にね使えるカメラなんで、ずっとこれから使っていこうかなと思ってるんでね。もうほんともう 7-4 の発表次第なのよ本当に。はい、じゃあ今日はねここら辺で動画終わりたいと思います。リーク情報出てこないからツイッターとかでもねちょっとそういう情報がねあったらねすぐ、リツイートだったりねつぶやいていきたいと思うのでね、もしよかったらツイッターインスタフォローしていただけると嬉しいです。あとねチャンネル登録もねもしよかったら興味あったら登録してくれると嬉しいです。あと通知ボタン、いいね、高評価ボタンもよろしくお願いしますね。それではね、じゃあカメラのお話ねしてね、ちょっとなんかニヤニヤしちゃったけど、楽しみだ。待ちましょう、10月半ばをね。じゃあそれではね、今回はグダグダな、いつも通りグダグダなカメラのお話でしたけど、これで動画終わりたいと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。じゃあねー。バイバイ。したっけねー。ごめん、大源さん。バイバイ。またねー。But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason.